いらっしゃいませ。これとこれとそれください。これ、これ、それ、それ、あれ、あれ、これ、これ、それ、それ、あれ、あれ。これは何ですか？これは芋虫です。それは何ですか？それはリンゴです。あれは何ですか？あれは富士山です。今日のまとめ。これ、これ、それ、それ、あれ。あれ。今日はここまで。またね。